どうも、加山社長です。先日ライブ配信した時にちょっとご質問というかコメントいただいた内容で、見積もりの作り方の動画を作ってください。電気屋 YouTuber さんからのコメントいただいたんですけれども、この動画に関しては How to っていうよりもうちょっと根本的な部分をお伝えできればなと思って、うちがやってる見積もりの講習、まだカリキュラム出来たてほやほやで随時バージョンアップさせていくような内容になると思うんですけど、そのカリキュラムの中でもやっぱり一番大事にしなきゃいけないなっていう風に思ってる部分なんですけど、そもそも見積もりって何のために作るのってことなんですよ。だからそれが理解できてないというか、それがずれちゃってると、おそらく見当外れな見積もり書しかできないので、何のために見積もり書を作るのか、お客さんに提出するのかっていうことが理解できた上で、やっぱり見積もり書を作らないといけないと思うんですよね。だからそこがやっぱり一番の原点になるんじゃないかなと思ってまして、ただ作業の一環としてね、見積もり書を作るとか、見積もり書を作成して提出するっていうのは、作業の一連の流れなんですけど、で、大手とかね、やっぱり大きい会社さんとか見積もり書っておそらくある程度料金表があって、それを自動的に打ち込むことで金額って出ると思うんですよ。でもそれを作った人のやっぱり思いって多分あると思うんですよね。商品、なんか型番載せて金額が出るっていうだけの商品もあるとは思うんですけど、ただそれをどういうレイアウトでどういうふうにお客さんに見せるかっていう工夫は各社いろいろされてると思うんですよね。それも僕らやっぱり職人としてただ現場をこなすだけの建設系の会社だから見積もりにそんなに力入れなくてもいいっていうことはないわけですよね。間違いなく見積もりってお客さんとつながる仕事としてね、つながる一番最初のやっぱり大事な書類なんですよ。だからそれを作る目的とか、何のためにこの見積書をお客さんに今日までに提出するのかっていうのが理解できてないと、結構しっちゃかめっちゃかな見積もりというかね、要は結果受注できなければただの紙くずなんで、だからそれを理解した上で見積もりを作ってるのかどうなのかっていうことが大事なんですよね。なので見積もりの作り方 How to も今後ちょっと動画に載せていけるようにはしていこうとは思うんですけど、まずはその原点に立ち返ってじゃないですけどね、まずそこ一番大事なところを本当に抑えて見積もり作ってんのかっていうところを考えて、もう一度考えてやると結構いい見積もりができてくるんじゃないかなというか、逆に悩みが多くなるかもしれないですね。じゃあどういう風にやればいいんだろうっていう風に悩まなきゃいけなくなると思うんですよ、最初は。だけどそれを悩みながら毎日毎日見積もりを作っていくことで、より精度の高い見積もりができるようになると思うので、ただそれが分かってないとどこをどう直せばいいのかとかも見えてこないと思うんですよね。だから見積もり苦手だとか、見積もり作れないなとか、受注につながらないなっていう見積もり結果になっちゃうと思うんで、ぜひそこはね、なんで見積もりを作るのかっていうことは大事にしてもらいたいなと。うちの見積もり講習だとそこから入ってくるんですけど、最終的に How to までやっていこうとは思ってるんで、またちょっとね、講習の告知みたいになっちゃうんですけど、でもやっぱり見積もりで悩まれてる職人さんの方たちって多いと思うので、うちが心がけてることぐらいしか伝えられないんですけど、ただうちもやっぱり受注率が上がったり売り上げが上がったりしてるっていうのは、やっぱり見積もりがお客さんに提出して、その見積もりが受注につながってるから売り上げが上がったりとかね、利益が上がったりしてるわけなんで、それを参考にしてもらって、丸パクリでもいいですしね、最初はね。っていうのを講習でやってるんで、ぜひちょっとそういう話をね、聞くのもいいんじゃないかな、参加するのもいいんじゃないかなと思います、悩んでる方は。なので、ちょっとね、まだかけ始めの講習なんで、回を重ねるごとにね、バージョンアップする講習でもあるんですけど、回を重ねるには皆さんのご参加がないと回を重ねられないんで、結果アンケート結果とかをね元にどんどんバージョンアップしていくんで、ぜひ興味ある方は参加してもらっていただければと思います。今日お伝えしたかったのは、見積もりの精度を上げるためにね、何のために見積もりを作るのかっていう原点に立ち返ってみましょうということです。はい、ではまた。